小説、日ゆるがゆえに雨も雪となりて、下るがゆえなり。役目を終えた木々の葉は冷たい木枯らしに吹かれ舞い落ちます。この世のものに触れ、ふとこみ上げるしみじみとした情感を物の哀れと言います。燃え出ればやがて散りゆくその定めは、昔から人々の心を揺り動かしてきました。それは移ろう季節の中で生きてきた日本人ならではの感動なのかもしれません。瑞穂の国、日本には穀物の恵みに感謝する心があります。その年の豊作を神様に感謝する新嘗祭は、一年で最も大切な行事の一つ。収穫した穀物をお供えし、その後皆でいただく習わしです。昔は新嘗祭が終わるまで誰も新米を食べなかったと言われます。豊かな実りは心の中にある感謝の気持ちがもたらしてきたのかもしれません。そろそろ雪の便りも届く頃、本格的な冬の到来ももう間近に迫っています。京都には24の季節があります。